最悪。大丈夫かおい。あ、生きちゃう、生きちゃう、生きちゃう、あっくん。生きちゃう。うん、棒みたいなもんいるかな。迷惑やね。おい、出てこい。おいおいおい、どうしたらいいこれ。毛も抜けて。怒らんでも出てきて。どうしたらいいか。ありがとう。動きよ。いや、怒っちゃう、めっちゃ怒ってからよ。あ、ちょっと耳から血が出よう、こいつ。30や。大丈夫か。いや、怒ってもいかんで。下にもう突き出す。下に落とす。下から出るかな、これトングでもいかんね、これ、もう手で引っ張るしかないで、これ。手袋したんや、手袋した。ねえ。破傷風なの。手袋ね。手袋ある。そこやばいわ。なし。はいはい、ちょっと待ってよ。うん、おばあちゃん実験でちょっと待ってよ。一大事。この隙間から出せるか。おい。厳しいか。どうしたらいい。あ、軍手ね、あったあった。あったがやけどよ。ちょっとごめん。こっから引っ張り出すしかないか。もう血だらけぞ。よいしょ。ここから出れんか。そうやろ。まさかだって。もうすごい怪我しちゃうで。重傷やないやろか、これは。いかんねえ。申し訳ないけんど。大丈夫か。出れんか。いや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 。これもう出すしかないな。どう考えても。出せんぞこりゃ。もう取るしかないわね。取るしかないわね、これ。取れんわね。上からは引っ張れるわ、やっぱり。下からやるからね。下からか。絡まっちゃうやろから。下から言うたち下。上から下に押し込むから。けどここ出せるところあるわ。ここか。
けどここも厳しそうやにゃ。まあでもするって言ったらね、ちょっときつめでね。もう上から引っ張り出すしかないこれ。こういう。ああ。ごめん、猫ちゃん。でえんかえ。怒ったら時間で。ああ。怪我。しゃあ言うなや。はい、出てきてくれ。キャーじゃないで。出てこない。あー、出てこん。血だらけやしね。ねえ、ディーラー来てどうにかなるからこれ。猫溜まったからですよ。一回ディーラーには行かないから。絶対巻き込んでおやろね、なんかでも。あんた回るやが絶対。うん、巻き込んじゃうかね。お、めっちゃ怒った。これだけ毛が出ることは多分飛びようかな。ごめん。すまん。
うん